皆様こんにちは。なんたけとバスケット作家堀里奈です。本日はバングルの作り方を動画で撮らせていただこうと思います。私がいつもつけてるバングルですね、最初につけておりました、あの腕の一番細いところからクッと入れていただくとつけれるようになります。あの思っているより小さめをつける方が私は好きなんですが、あのサイズいろいろございますのでご相談くださいませ。ではまずあの材料の準備、あのキットご用意させていただいております。こちらもはい、すべてあの入っているもので作れますので、まずはあの横の筒ですね、横になるとウィーバーを編んでいくものになります。あの水に濡らしてしっとりとさせてから編み込んでいきます。そしてバングルに縦になるとスティーブと呼ばれるものをあのまっすぐ、あのいい材料を選ばせていただいておりますので、そちらを縦5本使って作っていきます。ではバングルにつける準備をさせていただきます。あのセロハンテープとかで結構ですので、バングル中央かあの3分の1ぐらいのところにくるりと巻いてくださいませ。そうすると固定されて編みやすくなります。そのバングルの幅に合わせて、あの今回はこの5本ですね、5本をこちらもいつもと同じように等間隔で2ミリぐらい空いてるといいかなと思います。今回の分で幅2ミリずつ空いていただいて、テープで巻いて固定してくださいませ。こう筒があの自然素材ですので、こうくるっとなっていたりこうまっすぐではないので意外と難しいです。等間隔でこの幅を合わせてテープで巻いていく作業、こちら慎重にお願いいたします。巻けましたらあの横になるとですね、細い筒ウィーバーの方を編み込んでいきます。あのこちらはナンタケットのペンダントより多分簡単かと思います。ただ編む分量が多いので、あの根気強く編み続けてくださいませ。こちらもいつもと同じように下上下上で編んでいきます。今回はあの縦になる筒が5本ありますので、1本目がその筒の下をくぐるようにしていただいたら編みやすいかと思います。水に濡らしたものを最初あのまず表裏確認してくださいませ。絡まっていたところはまっすぐ伸ばしてください。であの最初見ていただいて、黒いとことかあのつなぎの部分といいますか、筋があったりする分はもうあの最初からカットしていただいたら綺麗に編めるかと思います。はい、編み始めまず1本目下通してください。で私は3分の1ぐらいのところでテープを巻かせていただきました。そちらから手前に編んでいきます。3分の1編み終わったらテープを外して残りの3分の2編み続けていただきます。下上下上と遠くぐらせていきます。裏はぐるりと巻いていただいて、まっすぐピンと張った状態にしてください。あのこちらを緩く編んでもらうと結構あのボヨボヨっとした仕上がりになりますので、後ろを編む時ですね、思いっきりギュッと引っ張ってください。するとあの後ろの編み目も美しく、編み目というかこうまっすぐになるんですね。フラットな状態にしていただくと大変美しい仕上がりになるかと思います。あとはこの筒を湿らしていただくのと、上下上下編んでいくのとだけですので、あの思っているよりこちらの方は簡単でございます。ただ筒が細いので、あの表裏間違えないようにまっすぐと編むということを心がけてくださいませ。
そろそろ手前3分の1が終わりそうです。ギリギリまで編みまして、重なる部分、等をこう継いでいく作業をこれから行います。でこの今ちょっと残ってる部分はハサミで切って、上に重ねる分の等ですね、上に重ねる分の等は先を薄くちょっと削いでくださいませ。ハサミの刃でこうスッと薄くしていただいてもいいですし、ネイルとかで使うもので薄くしていただいてもいいですし、ファイルですね、ファイルで薄くしていただいてもいいですし、どちらでもやりやすい方法でしてください。で編む時にはやはりこの戸を湿らして編んでいってください。切れる恐れがございますので、できるだけ少し湿らして編んでいってください。で絡まないようにまっすぐ、最初の時にまっすぐしてくださいね。で最初黒い部分とかがあると、もう先切っていただいたりする方が美しい仕上がりになります。こちらこう先を薄くしておりますね。こうしてちょっと研いでいただくような形で2分の1ぐらいの厚さにしていただけると仕上がりが美しくなります。こう下になる等の上にこれから編む部分を乗せていくような感じです。ここ交互交互になってますので、今回はですね、真ん中のとこからキュッキュッと入れて重ねていっております。この重ねる作業難しいので、ここだけちょっと時間をかけて、必ず下の等に上が乗るように、横になるんじゃなくて上に乗るような形で制作をお願いいたします。そこだけ気をつけていただくと素敵なバングルに仕上がります。Thank you.
間もなく端まで編めます。するとここでもう等は切っていただいて、最初にあのテープを巻いていたところから反対側、今回は残り3分の2を編んでいきます。最初残っているこのちょっと残っている等はですね、少し編んで、あの先ほど継ぎ足したような形で、あの2分の1になるような厚さになるように上に乗る等は削いでくださいませ。またあのハサミの刃を使って薄くしていただいてもいいですし、ネイルのファイルで薄くしていただいてもいいですし、あのどちらでもあのやりやすい方法で、あの本当にお怪我がないようにあの作っていただけると嬉しいです。テープね、ちょっと今回なかなか外れないですけど、あの外していただいて編んでいきます。もう編む作業は今までと一緒ですので難しくございません。ただあの残り3分の2ですね、あの等がこう天然素材なので曲がっていたり、あのこうカーブを描いていたりするので、あのまっすぐ編めるように、で間中2ミリあるようにこうちょっと手で広げていただくような作業をしていただくと仕上がり綺麗かと思います。あの細かいところだけ気をつけていただくと、本当にあのこのバングルの作り方自体は難しくございませんので、あの楽しんであの時間をかけて丁寧に編み上げていっていただくと嬉しいです。あの等とあの材料の等はですね、本当に最高級のものを使わせていただいております。あの細い材を使って丁寧に編んでいただくと、これ以上ないバングルになるかと思います。今あの研ぎましたね。厚さ2分の1/2になると1本分の厚さになるので仕上がりが美しいです。編みやすいところまで編んでください。あの下まで編んで残りを切って上に乗せていただいてもいいですし、あのちょっと工夫していただけると仕上がり美しいかと思います。あのパッカーでね、こうキュッキュッと押していただくと、こう編んでいるところがまっすぐ揃うと綺麗ですね。あのもちろんこちらがなければ、あの爪で押していただいてもいいですし、ちょっとあの小さなマイナスドライバー的なもので押していただいてもいいですし、あのご自身のしやすいようにまっすぐ仕上げていただけると嬉しいです。継ぐ時にあのちょっと黒いところとかありましたら、もうそこはハサミで切り落としてください。で今2分の1の厚さにしておりますね。あの水に湿らせて、あのいつでも確認しながら編んでいってください。で今回はさ、こちらも3本目のとこからですかね、あの下にグッと入れていただきまして、上下上下にあの編み上げていくんですが、この重なった部分は下になる等剣の上に乗るように、2本目足す部分が上に乗るように気をつけて編んでいってください。もうあと残り3分の2なんですが、同じ作業をずっとしていただきます。あの途中で等が足らなくなったら今の作業を繰り返してください。今回あの3本分使いました。あの余分に剣は入っておりますので、あの途中で切れても大丈夫ですし、ちょっとあの黒い天然素材ですのでね、黒いところが多い部分はもう思い切って処分してくださっても大丈夫なような材料を入れております。
もなく最後の終了のとこですね。最後カーブになっているとこ編みにくかったかと思います。ご苦労様でした。お疲れ様でした。で、あの途中でついだところはですね、ハサミでカットしていただいて、こう反対に向けてカットしていただくと綺麗なギリギリのところで切れるかと思います。そしてあの刀ですね、縦になる刀のところはカーブに合わせてくるりとハサミで切ってください。両方切っていただいて、あとはエンドキャップと言われるあのバングルを留める器具って言いますか、木の部品入れてございますので、そちらを一度試しに合わせてはめてみてください。仕上げはその溝にあの瞬間接着剤を入れて留めていただいて完成でございます。今片っぽちょっと仮止めしましたね。あの入るかどうか確認して、あの入らなければちょっと先をちょっと薄く切り落としていただいたり工夫していただけると仕上がります。あのこのままでしたら外れますので、必ず接着剤で止めて仕上げてください。お疲れ様でした。